突然ですが、だらっと格闘雑談チャンネルのお時間です。本日も何かしながらお聞きください。おすすめは弱い80超えながらかな。昨日はライジンの追加対戦カード発表記者会見ありましたね。私時間取れなくてやれなかったんですが、もう見た人も多いと思うので超短縮版で気になったところだけおさらいしていきますと、まず追加カードは吉成名高選手 VS ノックアウト王者白畑雄生選手でしたね。肘ありのキックルール。白畑選手はアマチュアでは45戦30勝、プロでは15戦11勝3敗1分け。2018年の10月にプロデビューなので、現在で3年半ぐらいのプロ生活で、現在は過去 K1 にも出場していたスキンヘッドで顔の怖いでおなじみ渡辺和久さんのジムに所属しております。吉成名高選手の所属するエイワースポーツジムで練習しているとツイートしていた時もあったと思うので、手を合わせたことのある同士かもしれないですね。白畑雄生選手、名前雄生の生が漢字で星なので略して白星なので縁起がいいですね。そしてライジンライト級牛久潤太郎チャンピオンが所属する K クランから朝倉未来選手ともディープで対戦経験のあるコロ選手 VS 現在7連勝中、憧れてるファイターはバダハリだという増田拓磨選手。この間朝倉未来選手の YouTube で拓磨という名前が上がった時に、朝倉未来選手が増田拓磨と言って、周りがいやいや違うがなみたいなやり取りがあったんですが、もしかしてそれは出場匂わせだったんでしょうか。まあ偶然かな。はい。そして会見場には吉成名高選手のみが出席ということで、榊原社長はまず以前起きた吉成名高選手とのごたごた、那須川天心選手との試合受けて欲しかったのになんで断ったの、ありえんについて謝罪。思いが溢れて強い言い方になってしまった、言葉が過ぎた部分がありました、すいませんでしたと。吉成名高選手との間に隙間風が吹いたのも事実だが、間に入ってくれた人たちのおかげで関係修復できましたとしまして、その会話の間に今年はムエタイで前人未到のチャレンジもすると聞いていると気になることも言っておりました、何なんでしょうか。で榊原社長、要は仲直りしましたと。そして吉成名高選手の方も、那須川天心選手と戦うことを目標にキャリアを積んできたが、肘なしのキックボクシング55キロでは自信を持って那須川天心選手の前に立つには準備がまだできていなかったので断腸の思いではあったがお断りさせていただきましたと、楽しみに待ってくださっていたファンの方々にはお詫び申し上げたいと思います、申し訳ございませんでしたと。そして榊原社長、去年の6月にも那須川天心選手 VS 吉成名高選手の試合で吉成名高選手側にはオファーしたがまだ準備できてないということだったので、天心選手の方には話は持っていっておりません。一部ファンの中ではその時にもどっちが逃げたという噂が持ち上がっておりましたが、内情はこれが真実ですと。そしてライジンランドマークの配信は過去 U-NEXT 独占でと歌っていたのですが、今回配信環境の新たな発表を見てみると、そこには他の媒体が8つほど並び、 U-NEXT の名前がなくなっていた件については、前回のランドマークの時に試合寸前、配信寸前になり登録した人が予想を上回る人数になってしまったため1時間遅れ&見れない人が出てきてしまい、実はまだそれから解決しておらず最終調整をしている段階なので、こちらの発表は今しばらくお待ちくださいとのことでした。はい。あれって見れなかった人の返金対応とかあったんですかね。あとは2人固く握手を交わして終了となりました。吉成名高選手がランドマークというのは意外でしたね。会見後の吉成名高選手のツイートは、3月6日に行われるライジンランドマーク2に出場させていただくことが決まりました。周りの皆様に尽力していただき、こうしてまた試合をさせていただけています。本当に感謝しています。見ている方に迫力が伝わるような緊張感のある試合をお見せしたいと思いますので応援よろしくお願いします。で白畑雄生選手は、いつも応援してくださる皆様お待たせいたしました、
復帰戦にしてライジンデビュー戦です。自分だけじゃなく周りがあっての自分なので、家族やスポンサー、そして応援してくださる皆様のためにも今回の試合本気で挑みます。残り10日最高の試合をして、肘折りルールの魅力を存分にお見せしたいと思います。でさらに、大きい試合が決まると絡んだことないような友達から、ずっとやっててすごいね、めっちゃ応援してるとか連絡いただくんですけど、そういう人に限って応援来てもらったことないので、今回の試合は配信メインですので、ぜひ白畑雄生応援コードを購入してまずは一度見てください、笑い、そんな感じです、と。コロ選手はツイッターで、試合決まりましたと。ディープフライ級暫定チャンピオン藤田大和選手は、コロくんファイト。浜崎彩香選手に勝利した伊沢聖華選手は、コロさんは鬼強いとツイートしております。榊原社長は、吉成選手と仲直りできました。3月6日日曜日、ライジンランドマーク2に電撃参戦です。対戦相手は現ノックアウトレッドスーパーフライ強者の白畑雄生選手です。ご期待くださいと投稿しております。あとここだけの話、不倫した後、さらにスタッフや共演者などと同じホテルに恋人を呼び宿泊させてしまったことで事務所をクビになってしまった東出昌宏さん、はい、狩猟免許を持っていて狩りをするのが趣味らしく、現在では人目をはばかるようになけなしのお金で買った中古車で富士山の麓の山にこもって頻繁に狩猟生活してるらしいですよ。はい、これは吉成尚花選手の肘一発ぐらいでもう許してあげたいところではありますが、あのですね、さっき寝起きでたまたまその記事を目にして何か言いたくなってしまっただけなんで、特に意味はございません。東出さん、鹿やイノシシではなく記事を打ちたかったでしょうね。続きまして、こちらは萩、山口県なのか京、京都なのか、どっちかに絞ってくれと見るものを混乱させてきている萩原恭平選手。本当にそうでしょうか、紹介下手かっていうね、すいません。柔術の師匠でもある岩崎雅弘さんの YouTube ディープハーフクラブにもう試合前のおなじみになっているかもしれませんね、出演してくれております。まずクレベル小池選手の先日の試合の振り返りをしてくれておりまして、萩原選手、ボペが強かった、2ラウンドからの巻き返し、メンタルの強さがすごいと思った、と。岩崎雅弘さん曰く、クレベル選手は早めに疲れてはぁはぁするけど、そっからが長い、いわゆるゾンビ系選手、ナチュラルにスタミナがごっついある、超あると。どうやら全力で動き続けても力が溜まり続けてラウンド内で使い切れないタイプらしいです。でもこれって漫画とかの主人公タイプですよね。筋肉マンとかでもやっぱ物語を盛り上げるためっていうのもありますけど、序盤相手にやられてハラハラさせられながらも無尽蔵のスタミナと打たれ強さで何度も起き上がってきて最後に逆転勝ちするっていうね。なのでクレベル小池選手はボペガーマンですね。そして萩原恭平選手が前の朝倉戦の時もそうだったけど、一回聞かしたのにあそこで行ききれないのはなんでなんですかねと聞くと、岩崎さんはすぐガードを取ってくる、ハーフガードにクローズドガードもできるからすぐ戻してくる、ハーフガードは自分が下の状態で相手の片足をこっちの両足で挟んでる状態ですね、クローズドガードは自分の股の間に相手がいてこっちの両足でがっちりキャッチして自分の両足もさらにロックされてるやつですね。佐々木ウルカ選手からバックを取りに行ったきっかけもハーフガードからだったし、ああいう風になってしまうから行かれへん、と。ああいう選手を制圧できるのはレスリングの上級者で、しかしクレベル小池選手が KSW 時代に何もできず判定で敗戦していて、現在 UFC で活躍しているマテウス・ガムロット選手で言えば、寝技自体がガムロット選手の方が強い、プラスして打撃が強い、八方塞がりの状態でアウトボクシングされたからなすすべがなかった、と。つまりクレベル小池選手を攻略するのにはクレベル小池選手と同じぐらいの寝技の技術がいると。要はそれがなくてアウトボクシングだけでガムロット選手と同じように判定狙いで勝ちに行こうというのは虫が良すぎるよ、と。岩崎雅弘さんは続けて、テイクダウンされたくないし寝技に付き合いたくないと考えたら、テイクダウンディフェンスと引き込まれてしまった時の寝技の技術、もしくはバックに回られた時のエスケープの方法。でもこれ考えたら萩原くんが今練習していることだから、
このままやっていくといいよね、と。そしてドミネーター選手戦への意気込みは概要欄に URL 貼らせていただきますので、そちらから見ていただくとして、他にもライジントリガー2見てて、萩原恭平選手がこういうタイプ苦手やわーとぶっちゃけてるところもあり、面白いのでぜひなんですが、その中から一つだけ。萩原選手、きっと今回、ドミネーター選手に KO で勝っても、いやー、KO だから寝技の成長が見れてないから、ダメーみたいに言う人たちが絶対出てくると。それはもう今からわかってると。それを受けまして、岩崎雅宏さんが、でもこの後君が誰もが認めるぐらい強くなっていったら、その人たちは口を揃えて、萩原はわしが育てたって言うと思うよと。はい、ここは爆笑でしたね。これ元ネタは2ちゃんの何でも実況版、南 J の星野千一さんが阪神の監督やってる時に、過去監督をやっていた中日を振り返り、その年はドラゴンズ強かったので、中日の選手はわしが育てたと言ったのが元ネタになりますね。だからあれじゃないですか、応援コードで一回その選手の名前で入力したことある人はみんなわしが育てたって言っていいんじゃないですか。なのでもしかして私、石渡塾長と藤野恵美選手育てたかもしれません。雷神34では再びストラッサー騎士選手を育てます。はい、わしが育てた。もうなんか初めて行くお店でもマスターいつものとか言っちゃいそうな気にもなりますが。そしてこちら、雷神オフィシャルよりのお知らせで、雷神34の大阪大会の追加対戦カードを3カードということで、まず1つ目、すべてキックなんですが、マンドコロジン選手 VS 佐藤修斗選手、山畑優馬選手 VS 小川翔選手、佐藤亮選手 VS 俊選手ということになります。で、榊原社長が現在浩二選手にもラブコールを送っていますので、まあ浩二選手の方はね、それに応えるかどうか分かりませんが、そうなれば現在発表されている MMA は4試合で、キックの方は5試合ということにとりあえずなりますね。そしてこちらはクレベル小池選手との試合後インタビューで、フェザーに上げてから2連敗、この後もう一度バンタムに落とすかどうかはお医者さんと相談しながら決めていきたいと、その後の去就みんなが心配するところではあったんですが、佐々木ウルカ選手このようなツイートしております。4月か5月には戦いたい、炎の絵文字ということで、きっとこれはフェザー級のままでということでいいと思います。闘志は衰えていないということで嬉しかったです。続きまして、ライジントリガーセカンドでハリースタローン選手に勝利したトケシ康平選手、その日にですね、やったぜ、溺れかけたけどライジン初勝利とツイート投稿したところ、それに対してですね、漫画家のピンポンなどを書いている松本太陽先生のいとこでもあり、自身でも東京トライブや隣人13号などヒットを飛ばしている井上サンタ先生がそこにおめでとうございますとコメントを残しまして、トケシ選手はサンタさんハッピーバースデー、 KO でお祝いできて何よりですと。で、それに対して井上サンタ先生も、嬉しい、トケシ選手ありがとうと、ここ交流があるようです。ちなみに私が思う、初期の頃と比べて後期絵がどんどん上達しまくっていった漫画家ベスト5に井上サンタ先生、私の中では入っております。他には今日から俺はの西森博之先生、あとはお坊ちゃまくん小林義則先生で、稲中卓球部古谷実先生に、アゴナシゲンさんの平本明先生ですね。監獄学園とか同じ人が書いたとはもう思えないですからね。そしてこちらはインスタのフォロワーが61万人を突破した三浦航太選手、インスタでこのような呼びかけしております。本当に偽物をやめてください。僕ツイッターのアプリ持ってないので、ツイッター持ってる人、偽物のアカウントを見つけたら通報してくださいということで、ツイッターで三浦航太選手の名前を使っている人がいましたら、全員偽物だということのようですが、同一人物にはお気をつけください。で、皆さんがもう通報したようで問題が発生しましたと、その方の一人のアカウントの人は凍結されているようです。そしてこちらはボビーオロゴン選手、ライジンで最後北村克也選手と戦った後、もう試合はしたくないと言っていたのですが、公式からこのようなツイート上がっております。ナイジェリアで試合だよ、頑張りますと。まあジョークでも何でもなく本当みたいで、でボクシングの試合らしくて、書いてあることを読んでみますと、フェブラリーなので2月に試合があると、それと4時から始まるってことは分かっております。で、対戦相手の方はチマオビっていうのかな、 CHIMAOBI と書く選手です。情報はこれだけになります。以上です。
こちら那須川天心選手の YouTube、 榊原社長に館長してみたというタイトルのもので、おなじみのオープニングの挨拶、那須川〇〇は今回は後ろに下がりながら那須川更新でしたね。これは以前榊原社長との対談動画がアップされましたが、それと同じ日の撮影のようです。那須川天心選手曰く、もうライジンファイターでもないし、これまでの感謝の館長をしたいとよくわかりませんが、今足りないのは館長、みんなも館長を望んでると思うということで、はい、これで思い出されるのはビーチク国のイメージソングですね。ビーチクビーチクめえなあよ、ビチクはめえなあ望んでるですが、それはまあ置いておきまして、まずライジン本社のグッズコーナーに榊原社長と行き、榊原社長が天心のグッズは売れ行きがいいよと言い、那須川天心選手は、じゃあカイ君のは結構余ってるってことですかと返すと、榊原社長は、カイはもうちょこちょこ落ち目かっこ笑いと、榊原社長曰くミクル天心の2強だと。そして那須川天心選手が浩二選手の T シャツを持って、これはと聞くと、榊原社長、それはほぼ売れないですと。はい、なんだろう、サービストークっていうのかな。そしてライジンのオフィスで対談が行われ終了した後、榊原社長が後ろを向いた隙に、那須川天心選手がライジン最高と言いながら、館長7年殺しとまではいかずに加減したものではありましたが、しっかり尻穴めがけて放ってはおりました。ちなみに昔の人は、私よりもさらに上の世代の人になりますが、館長のこと7年殺しって呼ぶときあるんですが、それは元ネタは空手バカ一代の大山マスタツの必殺技3年殺し、こちらマガジンでやってた作品なんですが、それを大山マスタツが極真の館長なので、それと引っ掛けて、その後少年ジャンプで連載されていたトイレット博士というギャグ漫画の中でメタクソ団というのが出てくるんですが、その彼らが披露したという、そういう流れになりますね。しかし榊原社長の反応は冷めたもので、何やってんの、これがオチなの、舐めてんだったらいらないよ本当にと、まさかのご立腹。那須川天心選手はえと冷や汗状態で、那須川天心選手ちょっとずれてて痛かったのかなと、はい、榊原社長が怒ってる理由が痛みだと思ってる模様でした。しかしこれは当然逆ドッキリで、榊原社長は事前に了承済み。その頃榊原社長は、可愛いよね天心って、館長ちょこんってやるだけなんだからとニッコニコ、そしてテッテレーとネタバラシで、那須川天心選手は、怒ってないんですか、よかったーと、なんかこういう時って大丈夫だよなんてな、みたいな感じで肩組んだりしたりする時あるじゃないですか。ああいうノリで榊原社長、那須川天心選手の背後に回りチョーク取っておりました。はい、榊原社長、館長思いっきり来てもらったら、もっと怒って那須川天心選手についてきているライズの広報の方の胸ぐらを掴んで、お前ふざけんなよってやってやろうとしたようです。本当にそれやってたら怖すぎでしょう。はい、そういえば過去榊原社長ブチギレドッキリで、須田理央剛選手も萎縮してた時ありましたもんね。あの時貴健心選手も一緒の部屋にいたら萎縮しすぎて圧縮され、2人が1人になってたんじゃないかというぐらい縮こまってましたからね。で、那須川天心選手は、じゃあ怒ってない、ほっとしたと言ってると、ここでなんと今度は榊原社長が、天心最高と言いながら那須川天心選手にサプライズ館長。はい、何もうこれって感じなんですが、はい、こんなところでね、感じで終了いたします。で、この榊原社長への館長、今度春日井寒天武選手が榊原社長への事前告知なしでやってみたらどうなるのかも見てみたいところですね。うん、でも多分榊原社長が下の名前呼び捨てしてる選手は怒んないんじゃないかなというふうにも思いますが、まあ春日井寒天武選手はそれには当てはまってないんですが、でもそういえば稲中卓球部で館長して相手が切れてきたら、やんのかこらーって言って逆切れするっていうのを過去ありましたね。はい、理不尽ですね。で、今話に出たですね、ライズの広報の方、那須川天心選手についてきてる方が、昨日ご紹介させていただいた淵脇さんという方で、ブラックパンサーベーノア選手に圧倒をつけたメンションで、ウ・マルコとだけツイートをした方なんですが、
昨日コメントいただきまして、その前にブラックパンサーベイノア選手が何の話かわからないんですが、漏れとるやないかい、オスという投稿をしたそうで、それに対してうまることをどうやらつぶやいたようです。そして元カトゥーンの田中幸喜さん逮捕を受けまして、モハンドラゴン選手のツイッターです。朝倉未来さんのバーベキューの時に元カトゥーン田中幸喜がモハンにたくさんミニトマトがくれました。道場に誘ってモハン特訓を一緒にワークアウトをしようと思っていました。田中幸喜さんと明日会う予定でした。明日はお礼も言って一緒に道場でワークアウトを誘う予定でした。お母さんが作ってくれたたくさんのトマトありがとうございます。トマトは家族みんなで1週間かけて食べましたと伝えたいですと。モハンドラゴン選手は心ありますね。そしてこちら、太田忍選手オファーが来ているのでしょうか。どの選手のことを指しているのでしょうか。目のカットで半年治んないかな。眼下底骨折だとしても笑い。あの試合見たらやりたくないよね、怖いよねと。はい。でこれについてるコメントを見てみますと、倉本和真選手やシアン選手、ウオイフルスイング選手らの名前が挙がっております。でも倉本和真選手とは仲いいとはいえ、倉本和真選手のことを言ってるんじゃないかなというふうに思いますが。そしてこちらは現シュート最年少ライト級チャンピオン西川大和選手。皆さんからのメッセージでライジンに出ないんですかって来ますが、今の僕は山田壮太郎選手のことでいっぱいです。そんな他のことを考えて勝てるような相手ではないです。この一戦に集中して乗り越えてみせますと。こちら3月21日の対戦決まっておりますね。そしてそんな西川大和選手と戦った川名店長ゆうき選手、元シュートのチャンピオンでもありますが、今回ディープ初参戦となりまして、今日試合ありますが、昨日の前日計量で申し訳ございません、 50g オーバーしました、再計量で必ず落としますと。その後の再計量はクリア、ディープ出場メンバー全員クリアしたそうで、今日は尾身川道博選手の引退試合 VS 中村大輔選手や福田竜也選手 VS 伊藤佑樹選手などの試合もありますので楽しみにしております。そしてこちらちょっと面白かったんで紹介させていただきたいんですが、陸上の為末大さん、沢本達樹選手がいいねをしているツイートなんですが、トップアスリートになる人は自分を信じることができる人がほとんどです。統計的にトップアスリートになれる確率は極めて低く、冷静に考えるならばなれるわけがないからです。確率を無視しなれると信じ続けた人がトップアスリートになっていますということで、私が昔読んだモチベーションの高め方という本の内容に書いてあったものによると、じゃんけん、3分の1で勝てるとか成功するっていうものが一番モチベーションを高く維持し続けるらしいんですが、じゃあなんで芸術とかスポーツ、千密って言われてますよね。1000人に3人しか成功しないと。で、このモチベーションを維持し続けることができるのかと言いますと、これにも関連してくるんですが、自分を信じていること。つまりですね、勘違い。これがモチベーションの元となっていて、自分はだいたい3分の1ぐらいの確率で、このジャンルで成功するんじゃないかと思っている人たちがトップになっていくと、確かそういう本の内容だったと思います。そしてこちらですね、ケバブといえばストラッサー・キイチ選手。東京に出稽古に来ている時は、毎日ほぼケバブ丼を食べていることでも有名なんですが、ニー・スグル選手のツイートです。俺、六本木で働いてた時、1年間で400回以上ケバブ食ってて、ケバブ屋のスタッフの次にケバブ食ってる人間ってトルコ人に言われてた。その時はケバブ屋に入った瞬間何も言わなくてもチキン中からヨーグルトトッピングを用意してくれた。ちなみにトイレ借りただけでも、トイレから出たらケバブ机に置いてあったということで、狭いと思われていた格闘界のさらにケバブ業界の中でライバルが現れてしまいました。しかしながらストラッサー・キイチ選手はケバブ丼でご飯に、スグル選手のはケバブなので外側がパンだと思うので、ここの違いで喧嘩になるのか、それとも住み分けがこの後なされるのか注目ですね。はい。そしてこちらは萩原恭平選手などとも懇意にしているピットブルーブラザーズジム所属のフェルナンド選手。日本語で、今年パトリシオライジン出る可能性大な気がする。それに関してパトリシオとインスタライブする予定あったけど、スコットコーカーからパトリシオに自分の試合終わるまで違う団体の話しないでくださいという電話があったということですので、パトリシオ・ピットブル選手、ガチで日本での試合望んでいるようです。
そしてこちら、ライジン大阪大会で砂部光久選手と熱戦を演じた前田義郎選手、ついに引退となってしまいました。4月10日梅田ステラホール前田義郎引退興行を開催で、前田義郎選手の引退興行エキシビジョンが数試合、はい、行われるようで、その第1弾としまして発表されたのは同じ所属の北方大地選手となりました。後輩である北方大地選手は、義郎さんは格闘家とは男とはを背中でずっと見せてくれた尊敬する本物の男とツイートしております。砂部光久選手は、そっか引退か、最後の試合相手になれたのは良かったけど結局勝てなかったのか、現役生活お疲れ様でした、二度対戦してくれて、特に二度目どうもありがとうございました、未来先の今を作れるのは続けたやつしかできないから、彼が見ない今を悔いなくやりきろうとツイートしております。で、この同じ大会の中でですね、ディープジュエルズ36、中井凜選手のトーナメントも行われる大会、そこからコロナ関係で延期となってしまったパクシウ選手 VS 古賀アイラー選手の試合も決定いたしました。さらに石渡塾長の YouTube でもおなじみ、元ムエタイ3冠の宮城俊介選手も出場いたします。対戦相手はシュートなどでも活躍していた中本龍平選手になります。宮城俊介選手はツイッターで、出ます、ディープ大阪大会再スタート、死に物狂いで絶対勝つと投稿しております。アキラ選手はそれを引用リツイートして、勝つと、原虎徹選手は必勝とエール。でですね、私いつもツイートなどを紹介させていただいた後、一言二言を付け加えてますよね。でもそれがなかったらどうなるか、皆さんの方でどうぞご自由に想像を膨らませてくださいというもので、ただただそのまま読ませていただきます。どうなるかちょっとやっていきますね。深志選手、ノーパン生活を始めて1週間、もうパンツ履きたくなくなったとツイート、確認しました。青木真也選手、青木真也を応援してくれる方は、できない自分やそんな役回りの肯定ではなく、希望や憧れや目標で応援してくれていて、前向きな姿勢に助けられているなって思うよ。このようなツイート、確認しました。クレベル小池選手の娘さんが、パパおめでとう、誰でもお父ちゃんに勝てないとインスタに投稿しているのを確認しました。K1 大沢文也選手が、小さい頃に父と母に、パパとママってどうやって知り合ったのって聞いたことあるのね。その時はうまく話を流されたんだけど、今考えたらどう考えてもフィリピンパブだよな。このようなツイートを確認いたしました。寺山ひなた選手が、100均でもどこでもプーさんの商品があると衝動買いしてしまうのをやめたいし、店員さんにご利用しされると断れないのをやめたいとツイートをしているのを確認しました。シュー平田さんが、この小さめのベーコンエッグサラダサンド5ドル、パンが思ったよりぎっしりだから、まこさん小腹が空いた時におすすめです、小室圭さんの夜食にもいいかもとツイートしているの確認しました。これはいつも通りか。そしてこちら、パンちゃんリナ選手のツイート、中年の方が電車の中で車両と車両をキックボードでスピード出して移動してた、誰かが足伸ばしたり立ち上がったりしたら危ない、初めて見たと投稿しておりまして、私ずいぶん前になるんですが、電車の連結部分、あの蛇腹になってるところですよね、下が鉄のステップになってるところ、あそこに多分ホームレスの方だと思うんですが、ワンカップ大関飲んでまして、でワンカップ大関の瓶もいくつか転がっていて、車両を移動しようとして扉開けたらもうそこにいまして、でその人がうっつって、なんだろう、威嚇じゃないですがしてきたんで、車両移動できないことありましたが、あそこで生活してたのかな。山手線とかだったらずっとぐるぐる回ってそれも可能かもしれませんが、まあ可能じゃないか。そしてこちら、ちらっと見てきているという表現でいいんでしょうか。先日のライジントリガーセカンドで2位スグル選手に勝利した山本空選手のお父さん、有名な選手でもありましたが、山健さんのツイートになります。山本空、無傷でまだまだ力が有り余っております。私の地元はもともと大阪、ライジン大阪大会3.20 の隙間に山本空はいかがでしょう、地元のファンに息子を紹介したいなぁ、付け加えさせていただきます。チラ。
そして私が格闘界で一番おしゃべりが面白いと思っているのが大沢健二さんなんですが、ご自身でジム持っていらっしゃいますが、このような独特な誘い方しております。サザエさんの画像で波平さんが54歳で、船さん52歳、昭和30年代ではこれが違和感なかったとしたら、今の人たちはだいぶ若いな。年齢に抗うことなく受け入れると、この年の取り方をしてしまうということ。皆さん運動をしてください。今なら新宿も駒沢もハーツはキャンペーン実施中、絶賛会員募集中ということです。そこからこう来るかという展開でしたね。はい、しかしながらこれ少し前のツイートですので、今でもこのキャンペーンをやっているかはちょっとわからないところではあるんですが、ちなみに私野球も好きで、野球界でおしゃべり一番うまいと思ってるのは金村義明さんですね。はい、基本おじさんが好きということでもあると思います。はい、というわけで本日は以上となります。絶対おかしい。今日はですね、10分、どんなに長くなっても20分で配信を終えようと思っていたんですが、なんでこんなことになってしまうんでしょうか。いつもと同じぐらいの時間ですね。結局私がおしゃべりなのでしょうか。しかしながら本当にやるべきことがですね、どんどん山積みになっておりまして、それを後回しにしてこの配信やっておりますので、でいよいよですね、切羽詰まってきましたので、明日からは本当に10分とか20分、もしくは配信のない日が少し続くかもしれないということだけ頭に入れておいてください。別に体調が悪くなったとかではございませんので、そこは心配なさらずにということでよろしくお願いいたします。はい、そろそろですね、お前の声も耳障りになってきたので、そうやって自分から引いてくれれば、私が手を下すことなく私の方でも安心しておりますよと。はい、誰かわかりませんが、このようにすごい怒っている方もいらっしゃいますので、というところで高評価、チャンネル登録して通知をポチッとオンにして、また聞いてね。にゃーにゃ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 ーにゃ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 に